アメリカ在住妻のみもです。今日は LA からお友達が来るので、サンディエゴにあるおしゃれな隠れ家バーへ行ってきました。一見素敵なお酒屋さんに見えるんですが、椅子に座って待つと壁が回ってバーが現れるんです。インテリアや内装はヨーロッパのアール・ヌーボー風で、私の大好きな映画グレート・ギャツビーのような世界観でした。ここのティラミスマティーニがめちゃめちゃ美味しいと友達が言っていたので、早速オーダーしたんですが、味は本物のティラミスみたいだけど甘すぎずちゃんとお酒なんですよね。これぞまさに大人のデザートって感じでした。